黒ずみは毛穴に皮脂がたまって、その皮脂が酸化して起こると聞きました。美容の知識が全くないので、どうすれば皮脂が出づらくなるのか教えてください。皮脂はそもそも乾燥することによって出てくるから、保湿が大切だと私は思います。ただ保湿のやり方を間違えると全然意味なくなっちゃうので、やり方だけは間違えないで。とりあえず清潔な手で行う、顔をパンパンするパッティングは絶対ダメ。トントンというかキュッキュって感じのパッティングじゃないとダメ。手を洗わずにスキンケアとかしてたら、鼻とか額に赤いプツプツできて、毛穴も炎症を起こした。一気に毛穴も開いちゃったよ。手の問題なのかスキンケアの問題なのかいまいちわからないけど、いつも使ってる基礎化粧品だから手が問題なのかも。意識せず手を洗わないとほんとダメだよ。毛穴は開いてからでは取り返しつかないと思ってる。コットンでの塗布もあんまり良くないらしいですよね。乾燥しないように十分に液をつける。これは基本。コットンが乾燥すると逆に肌から水分奪っちゃうからね。保湿をガチるなら、ヒアルロン酸、コラーゲン、セラミド、プロテオグリカンが入った化粧水を選ぶといいですよ。プロテオグリカン、ヒアルロン酸よりも 130% 保湿力高いって最近知りました。しかも、肌の細胞の増殖、ヒアルロン酸やコラーゲンができるのを促進してくれるって。肌荒れにもいいし、シワや肌の弾力にも効く。メラニンができるのを防止して毛穴の色素沈着を改善してくれるらしい。毛穴ケアに特化したパウダーを最近使い始めました。エクセルのエクストラリッチパウダー。まさかのパウダーなのにビタミン C 誘導体が入ってるんだよね。保湿成分も多いから乾燥もしなかったです。今のところは毛穴に効果あるかわからないけど、カバー力も高くて普通に使えるので使ってく。未だにやってた人いたらやばいと思う。鼻パック、これだけは本当にやっちゃダメ。無理やり角栓出すと毛穴にダメージかかりすぎて色素沈着にしかならんよ。肌のターンオーバーを待つしかない。それも保湿をしっかりすれば促進されるから。今まで安いクレンジングオイル使ってたんだけど、シュウエムラのクレンジングオイルに手を出してから、クレンジングは高いのに限るなってなってる。がっつり汚れを落としてくれるのに全然乾燥しないし、毛穴詰まりが即解消されました。肌の汚れをしっかり落とさないとたるみ毛穴になったりするから、高くてもこだわるのが大事だと思う。シュウエムラのクレンジングはほんと優秀だよね。私もこれに変えてから肌トラブルなくなったし、毛穴も前より綺麗になって透明感まで増した気がする。マジで綺麗になるから、さすがに保湿力まではないよなって思ったけど、使用後のお肌はもっちもちでした。汚れを落とすことに尽力しすぎてビニール肌になりました。一見肌は綺麗なんだけど、実際はバリア機能ない、弱々なお肌。肌を綺麗にしたい、いちご花を卒業したいって、いろいろ頑張るのもいいけど、ちゃんと適度にケアをすべきです。必要な角質ががっつり取れてツルツルに見えるって普通に怖すぎだよ。顔の場所によって毛穴の種類って違うらしいから、それぞれへのアプローチが重要らしい。例えば開いた方の毛穴はほとんどがたるみ毛穴、つまり肌内部のコラーゲンとかが減少したり、筋肉がなくなって弾力が低下、その結果毛穴が下に下がる。 T ゾーンのほとんどは乾燥や過剰な皮脂によって開いた毛穴だから、保湿ケアをしっかり行うべき。毛穴がある場所によっても種類が異なるって知ってから、その場所に合うケアを行うようにしています。毛穴ケアにはビタミン C 誘導体がいいらしく、パーフェクトワンのクレンジングバームを使い始めました。保湿力と洗浄力で毛穴をうるっと綺麗にしてくれました。肌に塗った瞬間にとろける感じがたまらないです。伸びがよくスルッと汚れが落ち、毛穴も綺麗になってきてよかったです。修練化粧水おすすめですよ。ある程度毛穴を引き締めれました。私は資生堂のカーマインローションを安いのでたっぷり使っていますが、冷蔵庫で冷やしたこれを使うと毛穴がさらに引き締まる。安いので惜しみなく使えるし、使用後も乾燥せず荒れもせずいい感じでした。10年前からエリクシールの修練化粧水愛用しています。私は10年単位なので参考にならないかもですが、洗浄力が強めのクレンジングなどで顔を洗った時や真夏の開き毛穴には大変お世話になりました。毎晩これをつけているおかげか、
年の割には全然毛穴が開いていないです。毛穴が開くとメイクも落ちやすくなるので、こういったコスメで引き締められるといいですね。コットンに染み込ませて部分的にケアしています。顔全体よりも範囲が狭いおかげでなかなかなくならない。クレンジングオイル塗った後、放置してそのままお風呂に入る。汗が出るまで入り乳化させる。綺麗に流すっていうのがいいって聞いたからやり始めたんだけど、肌は荒れたけど確かに毛穴は綺麗になった。クレンジングは成分が強いからさっと流せとも言いますよね。私も聞いたことあってやったことあるけど、肌へのダメージは結構すごそう。だから最近は比較的肌への負担がないミルククレンジングで角栓洗い流してるよ。カバーマークのトリートメントミルククレンジングおすすめですよ。ミルククレンジングは肌に優しいけど落ちにくいっていうのを根こそぎ取っ払ってくれたコスメです。美容液成分が 89% も含まれているらしく、メイクを落としたり角栓ケアしながら肌に栄養を与えられる。今までは入浴後一目散に保湿をしないとダメでしたが、ゆっくり着替えたから保湿でも全然顔がパキパキしない。潤いがしっかり保たれるので、特に冬には最適なクレンジングですね。顔が突っ張ることもなく、かといって洗浄力が低いわけでもなく、さっぱりするのにもっちりなのが素晴らしい。いちご鼻になりやすい人、なりにくい人の差って皮脂が多いか少ないかなんだよね。私は皮脂がいっぱい出るから保湿はあんまりしたくないって人、逆効果ってことが多いみたいですよ。保湿を怠ると肌から水分がなくなって、肌を守るために皮脂が分泌されるみたいです。私は脂性肌で皮脂にもいちご鼻にも困っていましたが、保湿をがちるようになってから皮脂も出にくくなったし、黒ずみも目立たなくなった。保湿をするはどんな肌の人にも大事なんだなと実感した。自分の肌タイプを知らずにスキンケアをしていると痛い目見る。脂性乾燥肌とかもあるし、インナードライ肌っていうのもあるし、肌タイプにもいろんなタイプがあるんだよね。私はミルククレンジングでは黒ずみ落ちなかった。でもガスールドロパックはマジで効果あった。ガスールの古い角質とか毛穴汚れを吸着する力が本当にすごくて、使用後の肌の透明感が最高。肌の状態によって使っていい時悪い時があるけど、ミネラル成分が多いから肌の潤いもいい感じだし、がっつり落ちてすっきりするのにしっとりしました。くすみのない透明感のある肌になりました。たっぷり厚めに泥を塗ってペーストが乾く前に洗い流しています。クレイっていう珍しい成分に高い吸着力があって、肌にしっかり密着し頑固な汚れを取ってくれるみたい。皮脂やメイク汚れが毛穴に残っていると肌荒れやたるみ、毛穴、黒ずみの原因にもなるので、洗浄力のある商品でしっかりケアしていきたいですね。洗顔ブラシだけはほんとやめた方がいい。あれってこすってるからなんとなく落ちてる感じするけど、毛穴への効果はなくてむしろ悪化した。何が何でもするなっていうのは摩擦を与えること。摩擦与えちゃった瞬間に肌終わると思った方がいい。できる限り優しく直接触れないようにケア。マスクにファンデなどがつかないタイプの高密着ファンデを使ってる人は特にクレンジングに注意してほしい。マスクにつかないってことはそれだけ毛穴落ちもせずしっかり肌についてるってことだし、クレンジングを本気でしないと毛穴に詰まってひどいことになるよ。どれだけいいスキンケア商品とかベースメイクを買ってもクレンジングとか洗顔料が悪かったら意味ないのよね。汚れを落とせなきゃ元も子もない。ファンケルの酵素洗顔パウダーおすすめですよ。洗浄力が強めなので敏感肌や乾燥肌の方はやめた方がいいかもです。どうしても取れない鼻の黒ずみがほとんど目立たないくらいまで落ち着きました。私はバルクオムのネットで泡立てていますが、泡立ちもよく密度が高いしっかりした泡ができます。酵素洗顔パウダーはいろいろ試してきましたが、ファンケルが一番泡立ち良かったです。肌も突っ張らずもちもちになりましたし、翌朝の化粧のりもとても良くなりました。洗い上がりがさっぱりすっきりするのに潤いも残るので、ずっとリピしていきたいです。クレンジングとか洗顔後の肌が必ず乾燥して粉吹くタイプの肌なんだけど、潤い保ってくれるクレンジングに変えたら粉吹かなくなってびっくり。自分の肌に最適なものを使っていきたいね。結局生活習慣が狂ってる人の肌は無条件に汚いと思う。私は比較的黒ずみがなくきれいめな鼻をしていますが、
夜更かしした際はどうしても黒ずみっぽいのがたまります。そして睡眠をしっかり取り始めた途端になくなります。生活習慣が乱れると肌のターンオーバーもうまくいかないし、しっかり睡眠は取るべきだと思いました。どんなにいいものに頼っても結局睡眠が一番の万能薬だと思う。しかも無料。睡眠が一番効くは間違いない。最近蒸気でホットアイマスクを使うようになり、目の疲れも取れるし、ぐっすり眠れるしで最高です。肌綺麗な人ってだいたい睡眠しっかりしてるし、汚い人ってだいたい睡眠おかしいのよ。甘いものを食べ過ぎるのをやめたら肌が綺麗になったよ。正直それだけで肌変わるわけないやんって思ってたけど、脂肪分や糖分の多いものを食べると皮脂が過剰に分泌されて毛穴に溜まったりするらしいよ。皮脂の分泌量が増えるとニキビの原因にもなるから、お菓子食べるのは極力やめていきたいね。確かにニキビある人の肌って油っぽい感じするかも。甘いもの控えようと本気で思いました。ありがとう。筋トレするためにプロテイン飲み始めたら肌に張りが増してみずみずしくなりました。調べたところ、どうやら肌の 40% はタンパク質でできているようです。タンパク質が不足するとコラーゲンも不足して、さらに肌荒れやたるみ、シワ、顔の筋肉が弱くなって、皮膚もたるみ毛穴も開くらしい。肌や毛穴の若々しさを保ちたい人は積極的にタンパク質を摂るべきだと思います。これを使えばってものに頼るとかよりも、自分に頼ってみるのが結局一番毛穴に効く。例えば睡眠なら、毎日規則正しい時間に7時間は寝る、ビタミンなどはサプリでも摂る、入浴は必ずして汗をかき全身の血流を良くする、ストレス解消のために朝の5分でもいいので運動をする、セラミド入りのスキンケアでしっかり保湿をする、保湿と洗浄力に特化した洗顔料を使って角栓ケアをする、日焼け止めは毎日欠かさず塗るなど、意識や行動から変えていくのが一番手っ取り早いし効果ある。保湿力が高いクレンジングが欲しくて、魔女工場のピュアクレンジング購入しました。とても人気が高くてやっとの購入でしたが、期待以上に良くて人気になる理由が分かりました。乾いた状態のまま手になじませるタイプのクレンジングなので、最初は少し難しく感じました。滑らかなテクスチャーでベタつきや突っ張りも感じないですし、天然成分が多いおかげかオイルなのに肌荒れもしにくい。肌が弱いけどオイルを使いたいって人に向いてるかもです。乳化させると角栓がポロポロでした。いちごバナになるから絶対やってはいけないことを紹介しましたが、どうでしたか？あなたがいちごバナになった原因、その改善方法などがあればぜひ教えてください。皆さんからのコメント毎日参考にしています。このチャンネルではガールズチャンネルの美容系トピをまとめてご紹介しています。チャンネル登録高評価してもらえると嬉しいです。また次回のまとめでお会いしましょう。ご視聴ありがとうございました。